ンディア。起きた。お前聞いたことないか、カモを語るべからず。新選組の暗黙の掟や。せやからつい切ってもうた。さーて、戦国藩の最後の質問、その答えはじめちゃんには教えたろうが、なんで戦国藩ははじめちゃんをここまでおびき出さなあかんかったか。戦国が俺をおびき出した理由、それはこういうことや。何の真似だ。お前のことは調べがついとるんや。土佐勤王党筆頭坂本龍馬ちゃん。いや、調べも何も入隊試験で一目見た時から全部知っとった。はじめちゃんは覆面の男って今日まで来たんやろ。なんであんたがそれを。わしがその覆面の男やからや。どうや、あの日のこと思い出したかいな。まさかお前が。吉田東洋、あいつを切った感触今でも覚えとるで。起きた。今度はもう邪魔は入らんで。どっちかが死ぬまで存分にやれるっちゅうこっちゃ。さあ、1年前からどんくらい強くなったか見せてくれよ、はじめちゃん。いや、龍馬ちゃんや。Shoot!
なったの、はじめちゃん。とどめさせや。はじめちゃんの復讐の旅もこれでしまいや。なんで引っ込めるんや。あんたじゃない。おやっさんを殺したのはあんたじゃない。わしが覆面の男とちゃうんやんか。ああ、奴の剣が純粋な天然離心流だとすれば、あんたのはそこに我流の小太刀術を取り入れたものだ。そうじゃねえか。あんたの剣は覆面の男のものとは違った。だが起きた、なんで自分が覆面の男だなんて嘘。そりゃ本物のお前と戦うため。どうやった、久しぶりに坂本龍馬として振った剣の味は。ほんまの名前隠して生きるいうことは、それまでの自分をなかったことにするいうことや。坂本龍馬としての人生を自分から進んで否定せなあかん。せやからはじめちゃんはわしと似た者同士なんや。似た者同士。何でもあらへん。せやけどええもんやったやろ、坂本龍馬として戦っちゅうのは。ああ、そうだったかもしれねえな。感謝しや。だがあんたが覆面の男じゃねえなら、なんで俺の正体を知っていたんだ。はじめちゃんが近藤さんに会うた時、わしもあそこにおったんや。近藤さんに会おう思うてな。それで全部盗み聞きしてたってわけか。いい趣味だな。心配せんで。はじめちゃんの正体は誰にも言わん。近藤さんもその腹積もりへ。どないした。いや、あんたも近藤もそれに長倉も覆面の男じゃなかった。なら一体誰が。残るは土方、井上、東堂、そのうちの誰かってことか。はじめさん。お涼、なんでこんなところに。何だと。はじめちゃん。バカだ。はじめさん。兄弟が死んだだと。離心流宗家であり、最も吉田東洋暗殺に近いはずの男近藤勇は、覆
覆面の男ではなかった。残り4人にまで絞られた覆面の男の容疑者、そしてその中の一人である新選組最強の男沖田総司とついに真剣を交えることになる。死闘の果てに沖田が覆面の男ではないことを知る龍馬。そこへ一通の知らせが届く。武市半平太が土佐で処刑されたという知らせが。坂本、中岡、じゃあ竹内は。ああ、土佐の大殿山内陽動公の裁きで切腹に処されたらしい。岡田伊蔵を使った京での幕府要人たちの暗殺、その首謀者としてだ。あの伊蔵が土佐に連行された後、洗いざらい入っちまったらしい。自分が京で起こした暗殺は全て竹地半平太の指示によるものだとな。どこ行く気だ。土佐に帰るなんて言うつもりじゃねえだろうな。お前は脱藩の身だ。今土佐に行ったところで竹地と同じように処刑されるだけだ。そんなことは分かっている。だがとにかく落ち着くんだ。竹地のこの一件、俺は1年前東洋様の暗殺を仕組んだ黒幕がまた動き出したんじゃねえかと思ってる。え、長いこと江戸にいたわりに陽動公の動きが早すぎる。伊蔵の逮捕から拷問まで竹地を狙い撃ちだ。どうやら陽動公のそばにそれをそそのかしてる人間がいると見える。それがおやっさんを殺した黒幕だと。吉田東洋の一派を排除しようとする勢力なら間違いねえだろうな。そしてその読みが当たってるとしたら、次の標的はお前だ。案外そいつはお前が土佐に戻ってくるのを待ち構えているかもしれねえな。逆に言うと、その黒幕にとって一番厄介なことは、お前がこのまま京で覆面の男を探り当てることなんじゃねえか。あんたが言いたいのはそういうことか。結局今俺ができることは京にしかないと。その前にまず頭を冷やすことだな。くそ。坂本、土佐には俺が行く。代わりに俺が竹地の死の裏に何があったのか調べてくる。あんたか。俺だってな、こんなとこで引いてられねえんだよ。東洋様の死、竹地の死、その裏に何があるのか、それを突き止めないことには俺の人生も止まったままだ。このままじゃ先に進めねえんだよ。あんたも俺も土佐に生まれ、土佐に裏切られ翻弄された男ってわけか。ああ、とにかくお前は今日にいろ。竹地が死んだばかりで生きり立つのはわかる。だが今は動く時じゃない。今日は新選組にも顔出さずにおとなしくしてろ。わかった。土佐で何かをつかめたらすぐに知らせてくれ。はじめさん、入るえ。
ちょっと飲みすぎちゃう？大事な人やったんやね、その竹地さんって人。せやけどなあ、いくらなんでも飲みすぎやって。俺に構うな。あんまり無理せんといて。旦那はん、よう飲まれますな。せやけど、いい飲みっぷりとは言えまへん。そないな飲み方したら、お酒が泣きますえ。今宵はもう少し静かな場所で飲みたいんやないんどすか。うち、お店知ってますけど、蔵町にある松の井という小さなお店どす。うち、そこでお待ちしてます。待て、お前何者だ。お店に来てくれはったら教えてあげます。ほな。ようこそ、お越しやす。今日は貸し切りどす。ゆっくりしていっておくれやす。お、やってますね。
お前は桂小五郎。どうもお久しぶり。その節はお世話になりました。まだちゃんとお礼言ってなかったですよね。池田屋のことか。西の風呂屋を紹介してもらった借りを返したってだけだ。これで貸し借りなしだ。ああ、そういえばそうでしたね。そっか。人に恩は売っておくもんですね。それよりお前、なんでここに？ああ、実はここ俺の店でして。じゃあ、お前も。改めまして、幾松と申します。今後ともごひいきに。一応ね、俺なりにあの時のお礼がしたくてご足労願ったってわけです。竹地半平太のことを聞いてます。そうか。池田屋の時はちゃんとお話できませんでしたが、私は以前から竹地さんに万が一のことがあった場合はあなたのことを頼むと言われてました。兄弟に。ええ、あなたが新選組に入ったすぐ後です。竹地さんはずっとあなたを土佐に連れて帰ろうとしていた。だがあなたは新選組に入ってしまった。しかもあの頃竹地さんは新選組に命を狙われる立場にあった。近づきたくても近づけない。相当悩んだんでしょう。竹地さんは私が剣の立つ男を探していることを知っていた。だからあなたのことを頼んできたんだと思います。今日で金の葉を束ねていたあの人が地べたに頭までつけてね。決別したとはいえずっとあなたのことを気にかけていた。斉藤さん、あなたこれからどうするつもりですか？さあな。あなたが新選組にいる理由は承知している。それはそれとして、前にも言ったけど、同志として俺のとこに来ませんか？長州。竹地さんはまだまだやらなきゃいけないことをたくさん残していった。それを継ぐのはあんたが一番だと思うんだ。私と一緒にこの国を変えてみませんか？地層になったな。龍馬さん。悪いが今はそんな気分にはなれねえ。龍馬さん。捨て鉢になったって何にもなりゃしないよ。龍馬さん。志の低い連中だね、どうも。ああ、ちょっと君たち。くらえ幕府の犬め。なんだてめえは。それにその髪の色、さては貴様、異敵の子だな。よっちゃん。なんでまた俺。何すんだてめえ。わしは今日大変な一日での。
すこぶる機嫌が悪いんや。ああ運がなかったのお前ら。はっ、いきがりよって、やっちまえ。機嫌が悪いからってまさか。おお、かわいいやっちゃの。よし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 。あ、わしに噛みつくとはの。気に入ったで。今日からお前は薩摩藩預かりや。何や、長州の青二歳がおるやんけ。それにあんたもか。縁があるの。お前は西郷さん。ったく。随分な言われようですね。どないした、にっかき薩摩の大将首がおるんやで。かかってこんのかい。いや、正直あまりあんたのことでどうこう言うつもりはないんですよ。寝技使ってるのはお互い様なんでね。ただ俺も一応長州の代表みたいなことになってるからね。あんたを目の前にして刀を抜かないわけにはいかないんだ。悪いね。いいで。わしも薩摩しょうとるんや。わしとあんたの喧嘩でこの件けりつけようやないか。わざわざ前に入ったったんや。切ってみろや。それじゃあお言葉に甘えて。すんじゃ悪い。てめえらの都合だけで勝手に喧嘩始めんな。気に入らねえ。なに、今日はあんたがイラついとるんかい。せやけどあんたに指図される言われはないで。あいにく俺も引き下がれないんですよ、立場上ね。そうか。だったら殴り合いで蹴りつけろ。え？斉藤さん、あんた何言って。ついでに俺も混ぜてもらうぜ。今はとことん暴れてえ気分なんだ。何や、要はあんたがうさばらししたいだけかい。ええで、突き落とるわ。風呂屋ん時の蹴りがついてへんしな。やれやれ、あんたたちの流儀にはついていけないんだけどね。まあいいよ、やるからには徹底的に行きましょう。ふう、思ったよりノリがいいやんか。見直したで。覚悟はいいな。ズーン。一丁暴れとる。困った人たちだな。甘い。ハッ、
今日は飲むぞ。は？ああ、俺が勝ったんだ。付き合ってもらうぜ。嫌とは言わせねえ。ああ、はい、喜んで。こいつ、絡み酒やったんか。上司の蹴りつける、機会や、ね、まあ、こうなっちゃったことだし。今日はとことん付き合うしかないんじゃないですか。ほんまに店に行く気があるんか。さあどうなんでしょう。俺はもう半分諦めてますけど。この酔っ払いに振り回される。Shoot!
どうした？それにしても西郷さんもこの人と知り合いだったんですね。たまたま風呂屋で横転。お前らこの店で飲むぞ。ここか。まあええわ。それじゃあさっさと飲んで早いとこお開きにしましょうかね。そうやね。店にある酒全部持ってこい。おいおい、どんだけ飲むつもりなんや。誰が一番酒に強いのか今から勝負するぞ。斉藤さん、それ本気で言ってるのかな。いいやないか。さっきの喧嘩の借りここで返させてもらうで。しょうがないな、付き合いますよ。あかん、もう無理。こいつどんだけザルやん。ああ、なんか頭がクラクラしてきた。この店の酒全部飲み干してしもうたね。じゃあそろそろ閉めましょうかね。すみません、お勘定。おごってもらってすまないな。いいんですよ、これくらい安いもんです。今日のところはここでおとなしく帰ったるけど、次会うた時は覚悟しとけ。まあそれはお互い様ってことで。おい、まだ終わっちゃいねえぞ。はあ、何やて。もう一軒行くぞ、ついてこい。行くで。あいたた、気ぃつけろや。薩摩の西郷吉之助と一緒にいるなんて、この状況あんまり人に見られたくないんだよね。お前ちょっと待てよ。まだ飲む場所決まらんのか。西郷さん、犬好きなんですね。なんや、悪いんか。いや、いいと思いますよ。ちょっと雰囲気と違って。お前ら、この店で飲むぞ。もうどこでもええわ。早よこの男酔いつぶさして終わらせるで。こないなガキとつるんでるところ犯人でも知られたらわしの面目丸つぶれやからな。こっちも困るんだよね。うちの班全員薩摩を目の敵にしてるんでね。ごちゃごちゃうるせえぞ、入るぞ。
おい、酒だ。まだ飲むんかい。はあ、何やってんだろう俺。お前らこれだけ一緒に飲んで騒いでもまだ薩摩だ長州だのと言うつもりか。当たり前でしょ斉藤さん。あんた俺たち長州が薩摩にどんな目に遭わされたのか分かってないでしょ。ケツの穴の小さいガキやで。こんなんが頭や言うんやから長州もたかが知れとるわ。なんだと？まだ分からねえのか。そんな細けえことにこだわっていつまで殺し合うつもりだ。そこで流れた血がどれだけ報われたって言うんだ。細かいことか。それを言うならあんただって結構細かいことにこだわってると思うけど。あいつにも同じことを言われたよ。それよりもおやっさんの意思を告げってな。うん？あいつの言う通りだってことは分かっちゃいたんだ。でも俺は兄弟みたいにできちゃいねえ。目の前の忘れりゃいいことを忘れられなかった。その挙句がこのざまだ。俺は何よりも大切なものを守れなかった。兄弟、土佐の武市半平太のことだ。兄弟分なんだよ彼らは。武市半平太の兄弟分。そしたらまさか行っちゃっていいのかな。土佐勤王党の筆頭坂本龍馬、それがこの人の本当の名前だ。坂本龍馬、こいつが。この男が坂本龍馬だ。どういうこっちゃ。ねえあんた、人を勝手に連れ回して愚痴り倒した挙句勝手にねえよった。坂本龍馬か。ほんと勝手な人だね。ここは横領。やっと起きた。いつの間に寝て。いや、どうやってここに。だから言うたやないの、飲みすぎやって。すまん。竹地さんのこと聞いて。ごめん、嫌やったら。兄弟みたいなもんだった。ガキの頃からずっと一緒に育ってバカやって。半平太には何やってもかなわなかった。いつまでたっても俺は兄貴と呼んでついて回ってた。俺の憧れだったんだあいつは。なのに最後の最後で喧嘩別れしちまった。あれが最後になるなんて思っても見なかった。畜生、なんで俺はあの時兄弟を。はじめさん。
悪い。少しこのままでいさせてくれ。辛い時には人に話した方がええよ。一人で抱え込むよりは楽になるやろ。そうらしいな。はじめさん、お酒くさいよ。今日は意識が飛ぶまで飲んじまった。そういえば、うん、俺どうやってここに。店で飲んだところまでしか覚えてねえ。飲み友達のお二人さんがここまで担いできてくれたんね。飲み友達、カツラと西郷か。散々愚痴ってたで。もうこいつに酒飲ますなって言われてもうた。でもな、その後こうも言うてた。うん、細かいことは全部水に流してやるって。二人ともすっきりした顔してたえ。酔った勢いでなんかええ話でもしたん？いや、覚えてねえ。はじめさん、はじめさん、はじめさん、お涼。なんだ、朝から騒々しいやつだな。その格好。立ち止まるのはもうやめだ。俺にはまだやるべきことがある。そうか。足寒いだろ。風邪ひくなよ。晩飯と風呂頼んだぜ。うん、行ってらっしゃい。武市半平太死亡の知らせを受けて失意に沈む龍馬、悲しみから逃れるように酒に溺れる龍馬の前に現れたのは長州の桂小五郎と薩摩の西郷吉之助だった。やり場のない怒り、藩の命運を背負った責務、おのおのの思いをぶつけるかのように三人は衝突する。この出来事が歴史を一歩動かしたということを龍馬はまだ知らない。束の間の安らぎを得た龍馬は再び真実へ向けて歩み始める。
訓練してほしい。Good.